今日は ROSAUI 猫じゃらし交換用羽6個セット。本製品は単体使用不可。猫おもちゃ用アクセサリーパーの反応を集めたよ。みんなが気になる商品があればコメントしてね。できるだけ動画にしていくよ。それではどうぞ。星5、楽しい。長い猫じゃらしが欲しかったのでよき座ったまま遊んであげれるのもよき。星5、うちの猫はコワコワで逃げてしまう。値段の割には持ち主があったり、2本セットでしっかりしたゴム紐や羽根付きのおもちゃが5つもついていたりと、非常にコスパがいい。ただ、先につけるおもちゃがしっかりしすぎて重さもあり、うちの猫は怖いと逃げてしまう。猫の種類にもよるのだと思うが、相性がマッチすればいい買い物になるはず。星5、しっかりした猫じゃらし。商品は竿の部分が折りたたみの金属だったり、先のおもちゃをいくつか取り替えできたり、値段相応にしっかり作られていて好印象でした。ただ、うちの猫2匹はあまり遊んでくれないので、一致しました。星5、猫の食いつき。棒も丈夫そうでとても良いです。棒が長いものを探しておりました。伸縮型は折れやすいかなと考えておりましたが、こちらの商品紹介で丈夫とありましたので信じて購入しました。使用してみたところ、棒はとても丈夫そうですし、猫の食いつきも抜群でした。また、棒が2本で取り付け紐や先端のおもちゃも5種類と多くセットとなっているのも良かったです。棒の長さ、紐の長さ、おもちゃの種類の多さともに理想の条件に当てはまって購入して良かったです。100均でも猫じゃらしは売っていますが、壊れやすいので長い目で見ればこちらを購入して良かったと思います。ただ、紐先がフックになっているのですが、こちらが少し外れやすかったので4といたしました。星5、猫を魅了する猫じゃらし。買ってよかった。シリコン製のネズミの尻尾を模した猫じゃらしが壊れてしまい、同じものを買うか違うものにするか悩んだ末こちらを購入しました。もう一度言います。買ってよかった。すごい食いつきでした。シリコン製の猫じゃらしより、レーザーポインターよりこの猫じゃらしは猫を魅了します。特に鳥の飾りはやばい。迷われている方はぜひ。2020-50-19追記1歳5ヶ月の猫には麻薬のようなものでした。この猫じゃらしが来てから毎朝起こされ、猫じゃらしを振り回す朝を迎えています。星5、安全面、機能性に難点あり。初めてこちらを購入しました。竿もしっかりして羽や鳥も梱包が問題ありませんでした。ただ難点がとても多かったです。一丁の尻尾が硬く尖っていて、猫の目に当たったりしたらと思うと安全面に問題を感じます。猫の目の網膜は非常に薄いですから、傷つけて網膜剥離や失明の可能性もあります。これは大げさではなく、十分現実的にあり得ます。こういう釣り竿系のおもちゃは海外メーカーの専門店でも買ったことありますが、柔らかく安全面に考慮した作りですに釣り竿が長いシチュエーションによっては活かせるとは思います。何事も工夫すれば一長一短なものですが、猫は小気味よく動くものに、そして大胆で躍動的な動きで思いっきり走って食いつきます。それがこの竿の長さだと不便に感じます。動きの広範囲とパターンに制限がかかる感じです。竿の長さ。鳥羽の安全面に改善があるととてもいいなと思い書かせていただきました。星5、猫の反応最高です。うちの子たちは羽が大好きで、ダイソーで買えなくなったので注文しました。期待はしていなかったしっかりした竿2本に感動。鳥型の竿取り付け部は秒で取れましたのでマイナス1。猫の反応はとても良い。星5、良いような。値段的にしょうがないかと思いますが、思ってたよりチープな感じでした。持ち主の質感や竿のしなり具合、
紐ゴムと安いだけはあるなと。ただ、猫たちはとても楽しそうです。星が不良品でした。不良品。書いてた羽が塩ごかってくらい劣化して抜け落ちて中でボロボロになって散乱していた。まだついてる羽を触ってもすぐ抜け落ちる。交換してもらおうかと思ったが返品しか対応しておらず。じゃあ返品でいいやと思って返品の処理方法を見てみたら集荷に来てくれるとかじゃない超面倒な方法だったので諦めた。不良品でショップの不手際なんだからそれくらい対応してほしい。評価良かったから買ったのに最悪です。棒の使い勝手は試してみたら長すぎて使いにくく100一しの短めの方が猫が食いついてくれました。短めでも固定して使えたらいいのになぁと思います。星が猫喜んでます。猫2匹楽しく遊んでます。やりすぎて少し飽きてきちゃったようなので少し時間を空けてみようと思います。星が我が家の猫ちゃんたちに大ヒット。我が家で一番人気だった伸縮タイプの猫じゃらしが壊れてしまい似たようなものを探していました。長さがあり以前より広範囲に動かせるので猫ちゃんたちが夢中で部屋を駆け回っています。太さもあるので長持ちしそうです。星がトゲ注意。黒い棒を伸ばして固定する際に指にトゲが刺さりました。顕微鏡で確認しないとわからない透明のトゲが。星が喜んでいます。棒が遊んでいるうちに短くなってしまうことが多々あるため、星4つで。猫はとても喜んで遊んでいるので、買ってよかったです。星がシニアの子でも楽しそうでした。今までいろんなおもちゃを与えましたが、この釣り竿は反応が良く、竿の長さも屋内サイズで使いやすい。ベッドの上やあちこち歩き回りながらでも使えた。星がお気に入り。丈夫で壊れない。買ってよかったです。毎日遊んで猫ちゃん大喜び。星がおすすめです。頑丈な作りで長いし先っぽが変えられるのでいいただクリップからたまに抜けてしまうことがある。星がおすすめ。めちゃくちゃよく遊びます。お猫なので遊び方が激しいのですが壊れたりしていません。おすすめの一品です。星が食いつきやし。鳥のおもちゃは即猫に噛み砕かれ破壊されました。笑い、それほど食いついたということです。飼い主的にも竿は扱いやすく、おもちゃの付け返しも楽なのでいいです。これを手に持つと猫がすぐ遊ぶモードに入るので壊れたらまた買います。星が広い部屋がおすすめ。黄色の鳥がお気に入り。小さくてそそるんだと思う。羽だけのは投げてあげて持ってきたらまた投げてを繰り返しながら遊んでる。犬みたいに。星が素晴らしい。絶対本物の羽が良いと思い、こちらを購入。喜んで遊んでいます。うちの子はスピーディーなのが好きなので、おもちゃは紐にぶら下げずに、直接竿にくっつけて遊ばせています。その方が動かす側にとってもコントロールしやすいので、付け替えでいろいろな種類がついてくるのも嬉しいところ。鳥のおもちゃはそれだけ床に転がしておいたのでも遊びます。星がジャンプ力が鍛えられそう。楽しんでくれています。ただ、紐の部分が丸ゴムで噛み切って誤飲する可能性があるので、細いロープに近い素材だと嬉しいです。星が猫が大暴れ。とても使いやすいです。でももう一本あるので余ってしまい、釣りに使えるかもと試してみるかな。猫は前より広範囲で襲いかかる猫じゃらしに喜んでいます。飼い主は小さい動きでいいので疲れ果てることもないです。星が興奮しすぎて恋の可能性うちの猫さんはすごく喜んで遊んでくれたのですが、
ものの10秒でおもちゃと紐の連結部分が外れてしまったのと、鈴や結合部分のパーツが思いのほか小さく、簡単に誤飲ができてしまいそうだったので、星2としました。星 5、猫の食いつき20丸。羽で遊んでみたところ、元野良の子の食いつきがとんでもなくてびっくりしました。ゴム製のおもちゃや猫じゃらしにはほぼ無反応だったのに、笑い運動嫌いのどんくさい猫なんだと思ってたんですが、爆走してて、運動不足の心配がなくなり、とても良かったです。星 5、替えのおもちゃがたくさん。しばらくすると飽きてくるので、付属の羽や鳥など付け替えて楽しく遊んでいます。釣り竿を持つだけでワクワクしています。星 5、食いつきよい。5歳になった先住猫の運動不足解消のために、久々に新しいおもちゃとして購入。すごい食いつきで、久々にずっと飽きずに遊びました。星 5、コスパいい。猫が飛びついてくれる。羽が抜けやすいなどということもない。追加で購入したいが売り切れなのが残念。星 5、愛病大喜び。ロングに伸ばせて、おもちゃも5種類入ってるので、その日の気分で愛病を遊ばせることができます。腕が疲れないところがいいです。釣りのトレーニングにもなると思います。星 5、かぶりついています。とても喜んでいます。買ってよかったです。星 5、猫の食いつき抜群。猫の食いつきすごくいい。鳥の飛び方もリアルだし、竿もいい感じにしなら。みんなどうでしたか？参考になったかな？他に気になる商品があったらコメントで教えてね。できるだけ動画にしていくよ。これからもペット関連のみんなの反応をまとめるから、よかったらチャンネル登録と高評価よろしくね。バイバイ。